で、あとは小殿筋。小殿筋はこう曲がった折り曲がるところです。折り曲がるところのなんかで、これはお肉がついてればついてるほどえぐっていかないと入らないです。普通こうそんなに太ってなかったらこのまま当たるんだけど、お肉がついてるとギューって中に入れていかないんです。これも当たれば OK ですよね。じゃあ練習してください。じゃあ